やっぱり夫妻たちを連れて帰らないと。もう十分だよ。夫妻はいいの？渡辺さんのためじゃないの？申し訳ないが、みんな自分のために生きてるんだ。お前だってそうだろ。諦めるんじゃない、忘れるんだよ。それさえ守れば何をしてもいい、はい、それというのはな、すべて渡辺さんの言うと、はい、ちょっと待て、はい、ちょっと待て、そうやってハイハイ言われるとなんか逆に、いやそうでしょ、うん、そこはハイでいいんだよ。かわいいよ。どこが、親の言う通りに無理してこんな格好してるだけ、全然かわいくない。バカにしまいや、もうこれ笑ってんだろ。ここは天国で闇裏を笑ってんだろ。私だって好きで前向いてるわけじゃないんだよ。